こんばんは。12月17日水曜日、夜の FX フラッシュです。 Forex TV ジャパンの葛野がお送りします。この時間は今日1日の東京マーケットの動きと午後6時現在のヨーロッパ、ニューヨークマーケットの市況を予想します。今日の東京タイムはユーロやポンドが冴えない展開でした。ともに大円では一時1円を超える下げ幅を記録しています。それに対してドル円は88円台を中心としたレンジ内での揉み合いに終始しており、積極的な動員に欠けました。政府筋を中心に日本の要人からさまざまなコメントが聞かれましたが、急激な円高を牽制する発言が聞かれる一方で、その円高を容認するようなコメントも聞かれるなど、内容が交錯、決め手を欠いて明確な方向性は出ませんでした。続きまして欧米市場の見通しです。テクニカルにドル円相場を見ると、昨日の欧米タイムにそれまで形成していたレンジの下限90円をしっかりと割り込んできたことにより、ドルの下値リスクが再び高まってきた感を否めないところです。ちなみに先日記録した年初来安値88円10銭を起点とした短期フィボナッチの観点からすると、上げ幅の半値押しや 61.8% 押しなどチャートの節目をことごとく割り込んできており、次のターゲットは 100% 押ししか残っていません。つまり年初来安値88円10銭が現実のものとして捉えられています。年初来安値を再び割り込むことができるのかどうかにぜひ注意をしてください。一方で各国の金利差というものはマーケットを動かす要因の一部に過ぎませんが、それにしても一時は 4% から 5% もドルの優位性を誇っていたものが剥げ落ちたことの影響は大きいと思います。ドルは金利的にすでに不利な状況であるユーロなどを中心に大円でも買いにくい環境下に入ってきたのかもしれません。そうした中、今日の欧米タイムに予定されている主な材料はご覧の通りです。昨日四半期ベースで上場以来初の赤字を記録したゴールドマンサックスに続き、今日はやはり大手金融機関であるモルガンスタンレーが決算を発表する予定となっています。また悪化が著しいアメリカの経済指標も複数発表される予定となっていますので、そちらも要注意だと思います。なおそれとは別に、引き続きアメリカの自動車大手ビッグスリーの救済に関連する報道などにもぜひ注意をしてください。以上、夜の FX フラッシュをForex TV ジャパンの葛野がお送りしました。